かやばいな。おはようございます。ちょっと二度寝前に回そうかなって。いや、ちょっと幸せな夢を見たもので話したくて。でも多分すぐ切っちゃうと思う。おはようございます。申し訳ないです。あれ、みんないつからお仕事？ おはようございます。ありがとうございます。私さ、声優の中村祐一めっちゃ好きなのね。内容忘れちゃうんだけど、やっと出てきてくれたのよ。めっちゃ嬉しくてさ、さっきツイッターで動画投稿したんだけどさ、その内容。ちょっとそれじゃ収まんなくて。おはようございます。英語わかんないな。私、理数系だったからちょっと英語はわかんないな。英語と漢字はわかんないな。見て。おい、本当に寝起きなんだ。目が死んでんな。おはようございます。ごめん、何もやってない私。まだ布団からも出てない。アポロ、おはようございます。みんな、あれ？ね、早いね。私、いつも10時ぐらいに起きるから。おお、すいません。何もやってないよ。ごめんね。頭が回りません。あれ、なんだっけ。ツイッターもやってるから、よかったらみんな来てください。いや、死んだ魚の目みたい。あ、もうこれ以上目開かない。ダメだ。あ、本当にしてくれた。ありがとうございます。ツイッターフォローありがとうございます。見れてよかった。昨日の夜またさ、YouTube でさ、仮面ライダースーパーワン見て、寝落ちして。やっぱ仮面ライダーかっこいいよね。かっこいいよ。仮面ライダースーパーワンどこにもさ、どこの TSUTAYA にも置いてないからさ、お取り寄せしたんだから。髪の毛黒くしたつもりだったんだけど、真っ黒じゃないよね、これ。染め切れてないのかな？染め切れてないね。確か空飛ぶライダー。空飛ぶライダー、それ、スカイライダーじゃない？スーパーワンはね、なんだっけ、シルバーで赤い目のやつ。おはようございます。あ、来てくれた。おはようございます。なんかいっぱい集まっちゃった。寝落ちする前にちょっとやろうかなって思ったぐらい。そう、スズメバチって教えてくれた。仕事中なの？仕事中なのに見てくれてるの、ありがとう。さっきさ、ツイッターで動画投稿したのよ。中村祐一が夢に出てきてくれたっていうのを、で、寝落ちしますって動画でも言ったんだけど、ちょっと収まんなくて、そう、収まんなくて、ちょっとそう、夢だった。夢だったよ。でもなんか、内容全然覚えてないんだよね。
どんな内容だったっけ？でもなんか、なんだろうな。友達関係みたいな感じであった気がする。なんか、ファンと芸能人じゃなくて友達感覚で会えた気がする。でも決して恋愛とかじゃなかった。絶対恋愛じゃなかった。なんかね、うっすらだけど、二人でなんか、ガンダムショップ、お台場のガンダムを見に行ったのかな。なんかね、ガンダム出てきたのは覚えてる。うっすらね。そういえばガンダム出てきてたなって。50人以上見に来てくれたの？ごめん、私、十何人しかいないのかと思ってた。ありがとうございます。おはようございます。あっというねえ、実家にさ、私さ、いつもね、左手にさ、数珠つけてるんだけどさ、置いてきちゃった。私がいつもつけてる数珠ね、あれね、おしゃれじゃなくて、効果があるのよ。効果があるの。忘れちゃったけど、魔除けと、心の癒しと、体の癒しとって、なんかね、いろいろね、4つか5つぐらいね、私、数珠、玉の意味を見て作ってきたのよ。魔除け、厄除け、心の癒しがどうのこうのとか、いろいろね。おい、2020年はね、本当に嫌なことが続いて、私が、苦手な人間っていうかさ、こう何、仕事とかじゃなくて、普通こうプライベートとかでも、なんか嫌な人間しか寄ってこなかったから、なんか私、ついてんじゃないのみたいな。変な、なんかそういう、厄の霊っていうかね、悪い霊がついてんのかなと思って、そう、魔除けとかさ、そういう意味をさ、お祓いじゃないけど、数珠を作りに行ったのよ。普通にストーンマーケットで 本当に気持ち的な問題でね、気持ち的な問題で、なんか2020年何もついてないなと思って、なんでこんな私が苦手な人間ばっかこう寄ってくるんだろうと思ってね、思った時に魔除けだと思って 魔除け 魔除けの数珠作ったの。あと、私結構病んだりしないのね。基本前向きとかでもないんだけど、あんま、はぁ、みたいな感じになんないのよ。ごめん、ちょっと眠いから何もせ、あれだよね。わかんないよね。ちょっと説明不足なんだけど、基本病まないし、あれなんだけど、2020年は、人間関係、うんざりしちゃって。違う。なんかね、私ね、女にも男にも依存されるのがすごい嫌いなのね。私自身も依存はあんましないと思うんだけど、そう。女友達にさ、結構依存されてた1年間だったのよ。2020年は。男とはあんま関わってなかったから、依存もクソもないんだけど、なんかね、友達でも何でもないって言ったら、まあ申し訳ないんだけど、そう。なんか2、3個上の年上の女の人たちにさ、まあ入れ替わりが激しかったんだけど、ルナちゃん今どこにいるの？とか、もうなんかもうずーっと一緒みたいな。私一人の時間を大切にしたい人間なのにさ、おーいと思って。なんかね、いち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 、私今寮生活をしてるんだけどさ、寮にいる29歳の女、私23歳なんだけど、もうずーっとついてくるのよ。なんか、ちょろって私が買い物行くときも、もうなんかね、買い物行くの？みたい。なんで分かったの？みたいな。そう。なんか、監視カメラでもついてんの？私の部屋みたいな。勘弁してくれよっつって。もう LINE もさ、なんかさ、
全然関係ないっていうかさ、あっちの情報ばっかこっちに来るよね。しかも行動ね、今から病院に行ってきます、今からコンビニに行ってきますみたいな。病院から帰ってきました、コンビニで何々を買いました。私そんなこと聞いてないし、そんな情報いらないみたいな。そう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 、え、いらないでしょ。え、だって友達のさ情報いらなくない？なんかこれからさ遊ぶんだ、これから遊びに行く人間からの情報ならわかるよ。あー今コンビニにいるから今行くよみたいな、すまんみたいな。なんかさ何も約束もしてない、ただのこの日常の中でさ、なんかこれからを人参、これから人参買いにスーパーに行きますみたいな。あーそうみたいな。え、なるでしょ。え、いや悪口になっちゃうんだけどさ、朝からそういう人間ばっか私ついてたから、なんだろうと思って。あ、ありがとうございます、すいません。あ、大丈夫、本当に依存されるの嫌いなのね。そうで、29歳の人にその私もう限界突破したから言ったの。言って、まああの寮生活だからさ、まあ、毎日会うわけじゃん。だからあんまりそういうね縁を切るとかさ、そういうのあんま好きじゃなかったんだけど、もう耐えきれなくて、あ、言いたいことを言って彼女には私から離れてもらったのね。でも今あのたまに顔を見合わせるっていうか、なり会う時はあるけど、もう全く去年のね10月ぐらいに立ち切ったのかな、去年の1月ぐらいからなんかその依存されて、10月ぐらいにやっと私が断ち切ってやつが切って、そしたらあの新人って言ったらあれなんだけど、新入居者の次は18歳の年下の女の子に依存され、今その子は、その子にはあのごめん、過去にちょっと前にこういうことがあってね、依存されるのちょっと苦手なんだって、ちょっと依存され気味だったからさ、その子はね夜中に毎日毎日さ私の部屋の前に立ってるのよ。怖くない？いや怖いでしょ。コンコンコンとか言って、ルナさんルナさんとか言って、いやなんだと思ってさ、時間見るじゃん、深夜1時2時ね、いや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 、しかもあのこう何リスカしちゃうような女の子なんだけど、いやいやいや、ルナさん起きてますかとか言って、うーん思い出しただけでもう、だから私には何かくっついてるんだと思ったの。何なんだこの1年と思って、だから魔除けと、あと精神的にこれは来るんじゃないかと思って、自分の体を心配して心を心配して魔除けと心の癒しとって買ったのよ。それを実家に忘れたの。うーん、あれがないと絶対また誰か来るって。それを買ったのが私10月ぐらいになっちゃうのかな、もう結構経っちゃうのかな。もうその女の子、年下の女の子に依存された瞬間、あ、もうダメだと思って作りに行ったんだよね。調べたのよ、どうしたらいいか。で、数珠が出てきて、あ、数珠か、近くに店あんなと思って。なんかそういう本当にガチ勢なものじゃないんだけどね、あの神社とかさお参り系の術じゃないんだけど、本当にあのおしゃれでつけるような指輪とかが売ってそうなストーンマーケットっていうお店なんだけど、あのチェーン店なんだけどさ、そういうとこ、あのねこの真ん中の指輪も確かあのそういう魔除けとかじゃないけど、おしゃれで買った、そう、これもストーンマーケット、この中指のも、あの小指のはハワイアンジュエリーなんだけど、本当にあのペアネックレスとかペアリングとかが売ってる、数珠も売ってるお店なんだけど、そこで買ったんだけど、もうあれがないと私また何が来るの、やだよ、迷う、
当に本当に依存されるの嫌いなの私。あ、付き合う男も、あ、付き合う男もだいたい依存っていうかさ、なんかこう、あ、おはようございます、ごめん、なんか愚痴になっちゃって、とにかくちょっと依存されるのがちょっと苦手でね。だから令和からもう令和に入る直前まで付き合ってた人も私にすごい依存が、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って、はい、お願いします。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと待って、ちょうど1回目に依存してきた29歳の女性が体温を測りに来ました。危ねえ、危ねえ。ああ、そう、寮だからね。こんな、あれ、コロナだからね。あ、違う、体調じゃないよ。あ、なんだっけ。体調っていうか、みんな分かってるよ。コロナだからさ、毎日毎日ね。超焦ったんだけど。おはようございます。おはようございます。そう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 。そう、寮生活で、こんなね、今コロナだからね。でも、去年の12月っていうか、1ヶ月ぐらい前ぐらいから体温を測りに行き始める毎日。なんか9時ぐらい。8時43分。うん、だね。そうね、あ、でも眠気はちょっと、依存か。でも、あ、でも、むか、物に依存したことはあるけど、人間に依存したことはないな、私。なんかさ、学生の頃もさ、私ここにニキビできたんだよね。また話しそれちゃった。学生の頃もさ、女の子ってさ、結構さ、取り合いとかあるじゃん。私、真ん中だったのよ、ポジションがいつも。女の子がいて、私がいて。でも私の取り合いとかじゃなくて、なんだろうな。女の子と、あ、女の子 A と女の子 B が喧嘩して、間に入って、ねえ、A ちゃん、うちのことなんか言ってた、ねえ、B ちゃん、うちのことなんか言ってた、みたいな。何も言ってないよ、何も言ってないよ、もうめんどくさい。女の子ってなんであんなめんどくさいの？私それね、大学までずっと、で、なんかわかんないけど、ねえ、ルナってさ、どっちの味方なのじゃないけどさ、結局なんか、何々ちゃんのなんか A の悪口も言ってたし B の悪口も言ってたんでしょみたいな噂が広がって、私さ小学生からさ高校にかけてずっと同じポジションで同じあれでなんか女の子を敵に回したことがあるのよ。てかあるのよ、1年に1回必ずあるのよ。おい、もう勘弁してくれよみたいな。どっちの悪口も言ってないしどうでもいいわみたいな。そう、本当に小学生からだから、なんかね、3人っていうのが本当にあんま好きじゃないんだよね。めんどくさいよ本当に。そう、大学生まであったよそれが。大学生になってもそれがあるんだよ、すごいよね。
え、しまいにはあれだからね、呼び出しっていうのがあるからね、女の子って。私、八方美人とかそんなんできないから。めんどくせえの。そう。逆に八方美人が羨ましいぐらいやね。だってあんな器用にさ、なんかさ、いろんなところでさ、こう何？いろんな顔できるわけでしょ？愛の告白じゃないよ。愛の告白じゃないよ。お前さ、みたいな感じで。呼び出しだよ、呼び出し。お前結局どっちの味方なんだよ、みたいな。しかもね、A と B に呼ばれるのはわかるんだけど、A と B の友達に呼ばれたのよ、私。毎回毎回、あの、その時その時の、つるんでた子の、友達の友達に呼ばれるの。いや、なんかさ、見てて思うんだけどさ、ルナは、どっちの味方なのみたいな。いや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 、お前ら、誰みたいな。まず関係なくないみたいな。なんか、そう。亡くなったね。いや、全然寝れるんだけど。あ、はやさん。申し訳ない。あの、これ、マクラーレン。中村一が買ってたっていうマクラーレン、これね。乗ってるっていうマクラーレン。これじゃなかった。中村が乗ってるのはこれじゃなかった。このマクラーレンじゃなかったの。これじゃなかった。でも、なんか、ポルシェも乗っ、ポルシェだっけ？あ、ちげえ。なんだっけ？あ、もう一つも乗ってたって言ってたんだけど、これは、乗ってたらしい。板車にして乗ってたっていう情報。全く同じ車を変えた。これ、これ何？ポルシェじゃなくてさ、ポルシェじゃなくてこれ、なんだっけ？これなんだろう。車今全然わかんねえ私。マクラーレン。あ、それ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 。フェラーリ。よくわかったね。あ、車詳しそうだね。車の画像だね。こんなんでよくわかったね。こんなちっちゃいので。え。私も車変えたよ。私もすごいよ。車変えたよ。これ。車変えたよ。フェラーリか。これフェラーリか。シナブ、ランボルギーニ。すごいじゃん。私さ、本当に申し訳ないんだけどさ、あの、車に全然詳しくない時、あのね、二十歳から車に興味を持ったのね。で、あの、未成年の時、ランボルギーニ見た時さ、あの、ねえ、マジあれかっこよくないランボルギーニ走ってるよ、みたいな。え、私さ、パッと見さ、え、ゴキブリじゃん、みたいな。あんな人乗れんのみたいな言っちゃって。今思うと、ランボルギーニもかっこいいと思います。だから、トミカでランボルギーニ見た時、え、中村ゆうち乗ってないけど買っちゃうかなって思ったんだよね。ランボルギーニ、超かっこいい。あのね、未成年の時に一回見て、あーっとね、去年ぐらいに一回だけ見た。あの、千葉のね、なんだっけ、幕張ら辺で見ました。一回だけ。うわ、ランボルギーニだと思って。やっぱかっこいいな。なんであれをゴキブリって言っちゃったんだろう。なんか平べったくてさ、なんかでかいゴキブリみたいに見えちゃって。ちょっと熱い。あ、そう。なんか、ウィーン。あ、私的にでもジープが好きなんだ。ジープかっこいいよね。ジープ。眠。うん、大丈夫。まだ、うん、眠くないよ。大丈夫。目薬。ちょっとごめん。目薬。今日の予定は、今日はゆっくりしたいなと思ってる。勉強してなんかあるかな。千葉駅でも行こうかな。もうでも夢の続
今日見れないよ。あ、なんか涙みたいになっちゃった。目薬だよ。千葉駅の方でなんかどうしよっかな。あ、え、中村祐一ってどこにいるんだろう。枕元で写真を置いてたら、あー、枕元で写真か、写真か。スマホの画像、スマホで画像あれして寝よっかな。中村祐一、あれ88もいるの、すごい、すごい。これしかない。あ、いっぱいあったわ。かわいいな。意外と普通にその辺歩いてたりして。おやめろ。でもさ、あのね、私本当にびっくりしたんだけどさ、多分一回動画っつうか、その生配信で言った気もするけど、なんだっけな、中村雄一がなんだっけ、初日の出を見にわざわざ千葉県に来たらしいんですよ。マシンを走らせて、これから千葉県でも千葉にでも行こうかなっつってて、場所はね、多分わかんないけど、富津なのかな、富津かって山かぐらいかな。写真、なんか中村栄一のツイッター公式のね、なんかそのツイートされたんですけど、その人のツイッターでわかるでしょう。どっちなんだろう。でもスケジュールやば、やば顔。ここの肉はさ、喋りたいこと全部喋った気がする。体温も測りに来たし、あれで、あれですぐ二度寝してたらまた体温で起こされて、私イライラしてたかもしれないんだよとか言って。84人も見に来てくれてるの、朝からありがとうございます。ここに学生とかいるの？学生、高校生とか。可愛い女の子とかいないかな。女の子って見に来てくれてるのかな。女の子、いいね。なんか女の子コメントとかしてくれたこときっとないよね。いや、レズとかじゃないけどさ、私可愛い女の子好きでさ。可愛い女の子ね。可愛い女の子。人数たくさんいます。ね、朝からこんなに見に来てくれると思わなかった。私さ、この間ゲーセン行ってさ、その時のゲーセンのさ、あの、動画配信したんだけどさ、その時より多いんじゃない？その時もこんぐらいだったっけ？すごいね。いや。女の子になりたかった。あ、私は男になりたかったよ。男の子になりたかったよ。マジ空手とかやってた時も本当に男の子になりたいと思ったよ。もうなんか胸邪魔だしさ。なんかいろいろね。そう、男の子になりたかったね。あ、性格的にほら、男っぽいでしょ。女の子に見えるかな？女の子。次は女の子になってみたい。あのさ、なんかさ、アプリでさ、そんな信じるようなものじゃないんだけど、アプリでさ、なんかその、自分の前世みたいな。私、自分の前世でさ、アメンボだったよ。私の前世アメンボだったよ。男いいよね、なんか絶対楽しいよね。
男っぽい。あ、本当に？ありがとう。おはよう。おはよう。ごめん、もう、語り尽くしたな、今日は。依存されるのは嫌。数珠を実家に忘れた。そう、数珠を実家に忘れた。どうしようかな、作りに行こっかな、また。それか取りに行くか。取りに行くのもめんどくさいんだよね。実家遠いんだよ、地味に。電車でさ、電車使うし、バス使うしさ。あとは寝るだけ。おはよう、おはよう。おじり探偵。んかーでか。中村ゆうちの話をしてる。あ、中村さん。ああ、女の子っぽい。本当に。送ってもらえば。誰にだよ。私あんま人を足にするの嫌いなんだよね。なんか。あと結構一人旅とか好きだよ。一人旅とか行っても県外あんま行かないけどね。あ、県外つか。うん。よっ。でもなんかね、思いついたらすぐ行動しちゃう人間。だから、なんか、ガンダムの鉄血のオルフェンズ見た後とかさ、なんかガンダムショップ行きたいなっつって、次の朝、8時に起きて、お台場行って、ガンダムショップ行きたいがためだけに行って、私、ガンダムショップ以外寄ってないからね。泊まるんじゃねえぞと。オルガいつか。オルガいつか。オルガいつかはかっこいいよね、細谷さん。止まるんじゃねえぞ。あそこはさ、あそこはさ、泣ける部分なんすよ。もう私だからネタだけどね。俺がいつかはネタだね。あんなかっこいいのに。声かっこいいのに最後。確かに。あら、オルフェンズには中村一いないんだよね。あの人ダブルボーだっけ？なんかね、ガンダムってさ、全然見えるんだけど、内容が入ってこないっていうかさ、難しすぎるんだよ、最初から最後まで。あの、用語と、ガンダム用語と、なんつうの、え、何みたいな。ダブルオーのなんか敵キャラかなんかだよね、確か。ダブルオーすら見てないから、なんとも言えないんだけど。そう。ガンダム詳しい人いるかな？ガンダム面白い？じゃあなんかさ、あの中村雄一とあのマフィア梶田さんがその二人でわしゃがなっていう YouTuber としてやってるんだけど、ガンダムの話が結構多くて、あ、面白いんだ。見てないけど雰囲気的に。なんかさ、機体とかもさ、全然わかんないのよ。え、この白い機体とこの白い機体の差は何みたいな。これは何、ガンダム何々に出てきた何々みたいな名前があるらしいんだけど、全然わかんなくて。で、なんかさ、最近、あの、ガンダムのウェハースとかコンビニで見るとさ、中村雄一味を感じて買うんだけどさ、ガンダム自体全然わかんないからさ、これなんだろう、キラキラしてるけど当たり？外れ？まずこれどこのガンダムみたいなもう全然ガンダムわかんない。あのザクだっけ、なんか赤も緑もいるし、もうなんかいろんなのいるんでしょ。でもなんかさ、やっぱ中村雄一もさ、なんかそのそれ見てみたい。カード？カード？カード。カード。なあ。いやー、マジで。ほっとり寒い。
ガンダムカードはどこかな。これかな。この3、これとこれとこれかな。これかな。取れない。これこれピントがないな。私にピントが。これとこれとこれを、ウエハースの匂いがする。おいしそう。これを買ったのよ。いい匂いがする。全く、あ、でも書いてあるわ。え、でもさ、これ全部一緒じゃんよ。ガンダム G、 クロスボーン。あ、意外と違うかもしれない。あれ、これとこれでも一緒っぽいな。あ、同じカードじゃんこれ。あ、これ同じカードじゃん。ダブったんじゃん私。これ同じカードだよね。あ、同じカードだ。同じカードだ。あとね、絶対中村一動画でこれやるなと思って、これよくわかんないけど買った。ファイナルファンタジーのなんだっけこれ、ビックリマンチョコ。どこにもなかったよ。もうこれ探しまくって、これは絶対動画でやるなと思って、あの女やってたんだけど、動画でやる前にやった。だってファイナルファンタジーも好きだし、動画でなんかビックリマンチョコも紹介してたからやったよ。ああ、キラキラ。なんかこれ当たり外れないんでしょ。わかんないけど4枚ぐらい買って。私がね、お気に入り、お気に入りとかないけど、あのね、動物の森のカード、これキラキラして可愛くない？影響されやす。私でも個人的に中村一とかなしで好きなのが配球なのね。配球。でもあの、本当にこれはたまたまなんだけど、私が好きなのは九郎哲郎っていうキャラクターなのね。その声優さんが中村雄一なのよ。あー、この人かみたいな。中村雄一ってこの人か。そう、配球すげー好きなのよ私。あれ、よいしょっと、ほら、あ、もうすごい好きなのよ。ごめん、部屋ちょっと汚いかもしれない。うん、すごい好きなの。でも、もうでも、もう。ちょっとこれ隠し、渡してくる。もう眠い。お腹も空いたし、眠いし。髪の毛。そろそろ寝よっかな。
寝れるかわかんないけど。みんな今日仕事？あ、でもなんか仕事中っていう人もなんかいるね。服のリボンみたいなのかわいいね。あー、ズボン？ありがとう。ひでえ顔。ひでえ顔。じゃあとりあえず寝ますね。頑張って。今日で休みが終わり。あ、そうなんだ。そっか。あ、動物の森から通知が来ました。アイテムが完成しました。じゃあバイバイ。ありがとうね、朝から私のこの気まぐれな動画。バイバイ、ありがとう、またね。これいつも迷うんだよね。どうやって消せるんだろう。お疲れ様でした、ありがとう、バイバイ。あ、みんな今日まで休み。だって今日何日？あ、4日か、5日からか。明日はちょっといろいろやんなきゃ私も。バイバイ。